福島の原発事故発生以来ちょうど6ヶ月が経ったわけでございますが、その間この福島県はもとより日本そして世界中の皆様方がこの原発事故に対する重大な関心を持っておられたわけでございますが、不幸にして、国際会議が開催されるという可能性がないということをお聞きをいたしましたので、急遽2ヶ月足らずでですねこの国際会議を、日本財団が主催することになりました。ご承知のようにチェルノブイリの原子力発電所の事故に関しましては10年間の長きにわたりまして私ども国際的に有効なデータの収集と救援活動をやってきた経過もあり、また今もこの特に福島で心配なさっている甲状腺がんというものに対するこのティッシュバンクといいますけれども、細胞を取ったものを EU のコミッションですとかアメリカの国立がん研究所ともども研究を続けているというような経過もこれあり、この会議を開催しようと決意をしたわけでございますが、非常に短期間の時間しかありませんでしたが、ご在籍の世界中のこの放射線に対する権威者が31名、もちろん国際機関も含めまして14カ国からお集まりをいただいたということは、いかにこれが国際的な世界的な関心事であったかということを証明するものだと思います。特に今回のこの会議で主導的な役割を果たしていただいたアルゼンチンのゴンザレス博士におかれましては、来日の直前に2人の息子さんを交通事故で亡くすという不幸にも変わりませず、この会議の重要性と、そしてこの福島に対する協力をぜひしたいということで、ご来日をくださり、なお指導的な役割を果たしていただいたということは、主催者といたしまして大変感謝を申し上げたいと思いますし、関係者の皆さんに大きな感動を与えてくださいました。その他お集まりのこの外国からの関係者はもとより日本の第一線の研究者もここに心を一つにして福島県民の健康と安全はどうあるべきか、またこの不幸な事件のですねデータとあるいは説明というものをやはり世界中に原子力発電所がある以上情報を日本は積極的に公開し説明をする責任があると同時に、このデータを世界中がやはり共有していく必要があると、この2点が大変重要なことだと私は理解をいたしております。
大変印象的でありましたことは、我々が10年間地球90周を回るほど、ここにいらっしゃる山下先生はじめ日本の研究者が現地で各村々を回って詳細な診察とデータを収集した結果のウクライナから専門家の皆さんが来て、さらに詳細な説明をしてくださったということは大変印象的なことでございましたし、それぞれの専門家からユニークな知見が発表をされました。すべてがこれからのこの原発事故による福島県はもとより日本国民すべての健康と安全につながる素晴らしい発表であったと理解をいたしております。またお集まりの諸外国からの専門家もこれからも福島県のために共に汗をかいていこう、協力しましょうということを言っていただいたことも大変心強いことで、ございました。本来はご承知のように会議というのはある程度事前にもうペーパーリコメンデーションというものはできておるのが通常でございますが、私は今回は予断を持たずにこの外国からの31名の方々を中心に日本の専門家の皆さんも交えて一からリコメンデーションを作っていただこうという、こういうことは国際会議では大変珍しいというか、まあおそらく初めてのことでございましょう。そういうことでお一人お一人から軸の修正を含めましての議論が活発に行われましたために、記者会見の時間が少し遅れてしまい、また原文は英文でございます。従いまして後ほど今一生懸命タイプ打っておりますが、届けられると思いますが、日本語訳は少し時間がかかりますけども、日本財団のウェブサイトで、これを公表をしたいと思っております。2日間にわたる素晴らしい会議と、また素晴らしいリコメンデーションに協力してくださった出席者の皆さんに感謝を申し上げまして、早速会議の内容についてのご報告をいただきたいと思います。それでは会議の成果につきまして、本会議 の組織委員会の委員でありますデビッド・ヘイマン先生から、報告発表させていただきます。ヘイマン先生、よろしくお願いいたします。Thank you very much. 今回のシンポジウムでございますけれども、災害についてのいろいろな言及もございましたし、それぞれのプレゼンテーションの中で災害直後に取られた緊急支援などについても触れられました。ただが申しましたことの主張になりますけれども、いろいろなプレゼンテーションの中には災害自体の話、そして災害後の取られた支援活動、そして住民の方が来たに対するベストな方法についての指針などが含まれておりました。最初に指摘された事態についてでございますが、緊急事態として取られた対策、シェルターに住民を誘導したということと、必要に応じて柔軟の避難を指導したということが非常にタイムリーに事業を得てなされたということでございます。
そして2番目に観察されたことでございますけれども、線量のモニターに関しまして、モニターによりますと、その被曝の線量は低かったということでございます。しかし、ご理解いただきたいことは、あくまでもこの災害直後の初動ということでございますから、今後この災害に対する対策が、または災害の終焉収束がどうなるかということは、今後に待たなければならないということでございます。そして3番目の皆の見解でございますけれども、この災害の社会的な影響、社会的なインパクトというのはかなり壮大なものになるとであろうということでした。そして最後にでございますけれども、引き続き住民の方々に対する健康、そして社会心理的な状況についてベストを提供していくためには、このシンポジウムで理解されたことは、福島の健康調査が重要であるということでございました。そしてこの健康調査というのは極めて重要であるということで、関係者が多くその情報を提供することによって、健康の管理がベストな形でなされるであろうということです。言われた言葉を引用いたしますと、その被災をした個人自身がその情報を提供することができると、それが高度なレベルで提供されて初めて、この調査が有用に今後活用されていくことになるであろうということでした。